はい、どうもミゲルです。今日はですね、Pixel 7a についてちょっと話したいと思います。はい、ということで本日はですね、最近発売になりました Pixel 7a の話をしたいと思うんですが、このチャンネルをよく見ていただいている方は、おいおいお前は iPhone 以外持ってないじゃないかと思われると思うのですが、実はですね、じゃーんと、はい、購入してしまいました Pixel 6a でございます。ずっと Android スマホが気になってはいたんですね、最近。そろそろね、さすがに買わなきゃなって思ったんですけど、その最中ですね、今回のゴールデンウィークのセールで、この Pixel 6a がかなり安く売ってたので、もう中古買うよりも安いんですよね。バッテリーのこととかも考えると、中古買うよりも新品の方が全然いいなと思ったので、今回、4万1000円ぐらいかな、で買える Pixel 6a を購入いたしました。で、今回お話ししたいのは、この 7a の話なんですけど、まあ、ほぼほぼね、この 6a と変わるっちゃ変わるんですけど、まあ、最近のスマホのスペックよくあるあるですが、だいたい1シリーズ変わったぐらいでは、そう大きな変更はないということで、まあ、まずこの 6a と 7a のお話と、普段ね、僕がメインで使っている iPhone 14 Pro Max、これと Pixel 6a を使ってのこの比較の話もしたいと思います。今ね、 iPhone から乗り換えよう、または新しい Pixel 7とか 7a とか買い替えようと思ってる方は、ぜひねこのままちょっと見ていただければなと思います。はい、ということでまず 6a と 7a の違いなんですが、まあ、先ほども言った通り、結構巷では発売したばかりということもあってね、新製品発表ということで、やっぱりすごい違いの部分を大きくアピールしていくっていうのは、まあプロモーション的にもしょうがない現象ではあると思うんですが、現実的なところ大きく変わった部分は Tensor G2 っていうチップになったということで、 Pixel 7と同じチップになったっていうことですね。そしてワイヤレス充電に対応した、リフレッシュレートが6A は60だったのが、今回 90Hz まで上がりました。で、指紋認証はもともと 6A でもあったんですけど、顔認証ができるようになりました。そしてカメラが6400万画素という高解像度な、カメラになったというあたりでしょうか。細かいところはいっぱいあるんですけど、大まかに言うとだいたいこれぐらいの違いかなっていうところですね。それで 7A と 6A の価格の差は、定価で考えると8800円ということで、まあ1万円も差はないというところですね。ただ 6A の場合はセールするときに1万2000円引きで出てましたの で 7A もセールはすると思うんですけど、まあまだね、1万2000円の割引になることはなかなか少ないと思いますので、でさらに 6A っていうのは、僕は1万2000円引きで買いましたが、キャンペーンがついてるとさらに7500円分とか Google ストアのクレジットがついてたりとかする時があるんで、そうすると実質、もっと安く3万円台ぐらいで買える時があるんですよね。でそれを思うと結構な価格差はまだあるかなっていう感じです。ただまあ定価で考えればね、8800円の差しかないんで、定価で考えた比較で考えると、もう圧倒的に 7a がお買い得というか、逆に言うとこの8800円でこんだけの差があるっていうのはかなり大きいかなって思いますね。特には一番こう普段使いで気になる部分は、やっぱりワイヤレス充電と、まあ、顔認証を待ってた方は、まあ顔認証かなって感じですね。チップが変わったのもあるんですけど、そこはね多分まあ言うほど体感できないんじゃないかなと思います。細かく見れば変わると思うんですけど、単純に考えて人の感覚ってやっぱり倍か3倍ぐらいこう性能が上がらないと速くなったなって、普段使っててそう感じるのってなかなか難しいと思うんですよね。でその差は絶対にないんですよ。例えば Mac であったら M1 から M2 になった時に倍の性能変わりましたかって言ったら変わりはないので、そうすると体感としては、まあ、ちょっと良くなったかなぐらいだと思うんで、そう思うと、まあ、そこに関しては大きく考える必要がないかなと僕は思うので、そうするとその普段使いの中で具体的にこういう機能が増えましたっていうところだけの部分を考えると、今挙げた部分かなと思います。でそこに関して8800円の差っていうのは、技術的にはもっと差があってもいいんじゃないかなって思うんですけど、まあもともとね Pixel 7っていうモデルがあって、それの一応廉価版っていうのが 7a っていうものになってるので、多分価格的に7に寄せることはできないということで、まあそれぐらいの価格に落ち着いてるんじゃないかなと思われます。ということで、今 Google Pixel を買いたいって思ってる方はですね、もう 7a 一択かなと思います。ただその価格をめちゃくちゃ抑えたいと、
現実62,700円なので 7A が今、セールすればもうちょっと安くなると思いますけど、まあそれでも1万円とかはまだセールしないと思うので、そうするとまあすっごいコスパで考えるとやっぱ 6A はめちゃくちゃいいんじゃないかなと思います。ただ 6A いつまで売り出すのかがちょっとよくわからないので、欲しい方は、次安くなった時を絶対狙って買うっていう感じがいいんじゃないかなと思いますね。または中古を狙うっていうのもありなんですけど、まあ中古は結局バッテリーの状態がねちょっとどうなってるかがわからないんで、スマホは結構ねバッテリー命のところがあるんで、やっぱ新品買った方がいいかなと思いますが、まあその辺はあの買う方の気持ちによってっていうところじゃないでしょうか。はい、そしてですね、私メインは今 iPhone 14 Pro Max を使っておりますが、今回ですね iPhone 14 Pro Max からこの Pixel 6a に、まあ、乗り換えたわけじゃないんですけど、メインかのように使ってみております。てかもうほぼこっちを触るようにしておりまして、使ってみた結果ですね、いろいろ分かったことがあるのでちょっとここでお話ししておきたいなと思います。もうまず一番にこれを伝えたいっていうところは、ほぼ違いがありませんっていうところですね。マジかって感じです。本当に僕が今まで Android を使わなかった理由はですね、やっぱりこうずっと Android 不安定だった、弱いっていう部分があったと思うんですよ。でそれがねもうほぼ解消されていて、そしてユーザーインターフェースの部分でもまあほぼスマホっていうものの独自性みたいなのがほぼなくなってて、なんかこうグローバル化されてるっていうか、パッと見て大体使い方もわかるみたいな感じになってるんで、何にも困んないですね。いろいろスペックの差はありますよ。もうあのチップの速さとか全然違うし、あとリフレッシュレートも全然違うんですけど、じゃあ使っててすごい不便かっていうと、いや全然不便じゃないっていうか、どっちかっていうと使いやすいって感じです。何が使いやすいかっていうと、軽いんすよね。Pixel 6a、まあ 7a も多分同じぐらいのグラム数だと思いますが、そして薄い。この手のフィット感も絶妙ですね。これめちゃくちゃ持ちやすくて使いやすいなって思ってます。でこれをねずっと使ってると iPhone 重ってなりますね。なんかまあケースがついてるっていうのもあるし、まあ今モフトもつけてるんですけど、でもそういうことではなく、なんかそもそもやっぱり重量感が違うっていうか、まあこれを高級感と取るのか重量感と取るのかっていうのは人によりの価値観だと思いますが、もうピクセルになれるとねずっと持ってたくないってなりました。 iPhone 14 Pro Max はね、まあでもね画面が大きいっていう部分でまあアドバンテージがあるんで、まあこれはこれなんですけど、でも画面もね実はねそんなに違うかってぐらいなんですよね。縦に結構長いのでピクセルは同じぐらいに見えるんですよね。だからねあんま変わんないんですよ。本当に変わんないのにこの値段差何なんだろうって、なんかすげえ考えさせられたなって感じです。この Pixel 6a は 41,000 円ぐらいで買いましたが、こちら iPhone 14 Pro Max は 169,000 ぐらいだったと思います。4倍以上です。で使った感じ4倍の違いは全くないです。本当にいやめちゃくちゃ考えさせられましたね今回ね。なんか逆に今までなんでここまで Android を触らなかったんだろうってちょっとね後悔するぐらいでしたね。でも今だからっていうのはあるかなって思いました。この 6a の多分完成度がすごい高くって、多分5ぐらいだとまだね僕納得できなかったんじゃないかなと思います。だからそれを考えると、この今回の 7a はスマホ界変えてしまうんじゃないかなっていうぐらいのモデルになってるかなって思います。まあ他にもね、あの中華製のシャオミとかね、なんかその他いろいろ安いメーカーあるんですけど、やっぱりこうまあそこまで行くと動作とかにちょっと不満があったりとか、まあ OS のアップデートがちょっとあんまりないとかね、いろいろあるんですけど、まあ Google はねその辺ちゃんと3年ぐらいはちゃんと保証してますし、まあなんといっても Google っていうこう大手がねやってるっていうことがみんなの安心感にもつながってると思うんですけど、でそれでまあどんなにこうハイスペックなピクセルを買ったとしても、まあ10万ぐらいなんですよね。 Apple から考えたらまあどのモデルにも届かないじゃんみたいな感じなんですよね。そうするとこう iPhone 使ってる意味あるんかなって思ってたりしちゃいますね。っていうぐらい今回 6a を買ってすごいなって思いました。でさらにこの画面指紋認証がめちゃくちゃ使いやすくって、これもう早く iPhone に入れてほしいなって思いますね。まあ今回 7a で顔認証と指紋認証両方いけるようになったんですけど、なんで4倍以上する iPhone にそれついてないのっていう感じですよね。不満です
よく言われるのが、こう 6A はリフレッシュレートが 60Hz だからパラパラするっていう話をよく言われているんですが、僕はね全然気にならないですね。こんな感じです。結構ねこのピクセルのページ大きいんで、結構重いんでこのパラパラ感が目立つと思うんですけど、スクロールを早くしたい時って早く先を見たいから早くスクロールするわけだから、別にそこのヌルヌル感別に必要ないんですよね、普段使いにはね。ゲームとかだとすごく大事になってくるかもしれないけど、 iPhone 14 Pro Max だともう本当明らかに綺麗なんですけど、ただなんかこうちゃんと表示されるがために遅く感じるみたいなね、少しこうしなやかでなんか一番下までたどり着くのにおっせえなっていう感じに思っちゃったりとかして、なんかよし悪しだなって思いました。このリフレッシュレートの違いって、ゲームをやるってなると60じゃ全然無理だと思うんですよね。特にアクション系のもうコンマ1秒2秒のこの差がすごく大事になってくるやつはリフレッシュレート120とか144とかめちゃくちゃ大事だと思うんですけど、普段ねそんなにゲームやらないっていう方で、まあとにかく LINE とメールと、ブラウザー、まあ、ニュースを読むとかね、あと動画見るとかでいいっていう方はもう十分でしょこれで。マジで 6A でも十分だし、もう 7A だもう快適ですよ、もう十分快適。まあ今回一番その僕は感じたのは、ずっと iPhone を買い続けることによってもう完全に金銭感覚麻痺してたんだなっていうのはすごく思いましたね。なんかもう10万以上して当たり前のものっていう感覚だったんですけど、違うなって思いました。そしてこれからはそうなっていくんじゃないかなって、多くの人が多分10万いかないスマホを持つようになる時代が来るんじゃないかなって、二分化されるような気がしますね。もう多くの人が5、6、7万ぐらいのスマホを使っていて、ガジェット好きな人とか、まあ、YouTuber とかそういうこう宣伝する側にいる人がフラグシップモデルみたいなものを使うっていう、こう二極化していくような感じはしてますね。だからといってそこにすげえ差があるかって言ったら、まあ、これからまた違う機能が入ってきて変わってくるってことはあるかもしれないんですけど、でも現状ここ 4、5 年機能が大きく大幅に変わったってことがないんで、もうもはやカメラ綺麗合戦ぐらいしかなくなってるような気がするんで、そしたら別に十分じゃないかなと思います。ということで、スマホ今機種変しなきゃな、でもお金ないなとかって悩んでる方はぜひ Pixel 7a や 6a を選択肢の一つに入れてもいいんじゃないかなと思います。はい、ということで今回は Google Pixel 7a のお話と iPhone との比較のお話でございました。このチャンネルは PC やカメラ、ガジェットなど僕の好きな商品を紹介するチャンネルとなっております。今回のこの動画気に入っていただけましたら高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。ということでまた皆さんお会いしましょう。じゃあねー。